皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。大竹守と申します。ゲームオーバーになるたびに、お酒を一杯飲んでいく、カップハッツ。続けやっていきたいと思ってたんですが、手元におチョコがないことを今気づきました。ということで、おチョコ取ってきます。申し訳ねえ。申し訳ねえ。ちょっとおチョコ取ってきます。よいしょっと。申し訳ございません。戻ってまいりました。では続きいきましょう。もう、3パートにわたってこのバルーンマンにやられ続けております。そろそろ思考を変えていきましょうか。一度、このお菓子の国の女王様をぶっ倒しましたね。そして開通して、ここの通常ステージを開通しました。ありがとうございます。ショップもお買い物しました。なんかやってませんね。このミュージアム、行っていきましょう。前やったのミュージアムは、ここはですね、この、瓶みたいなやつをですね、貼り捨て、お化けを退治していきましょう。まるで、ルイージマンション。はい、ゲームオーバーです。お疲れ様です。そう、一度でもですね、体力は満タンでも、このお化けがですね、この、カップかな壺ですね。インゴット。これでもカップになっちゃうか。難しいですね。この壺みたいなやつにぶつかってしまうとゲームオーバーでございます。というわけで、これもゲームオーバーはゲームオーバー。そう、私の、規定にあるのは、ゲームオーバーになるたびにお酒を飲む。おちょこで日本酒を一杯飲むということです。というわけでですね、負けてしまったのは負けは負け、認めていきましょう。大竹、酒いっぱい。やりきまーす。ごちそうさまでした。続き。銃撃つ必要はないですよ。ただ、こうやってパリをしていくだけです。これね、すごいパリの練習になりますね。タイミング。この辺かな。で、この辺で。で、ぐるぐる回ってくるやつが出ますね。この辺かな。で、ぐるぐる回ってるやつがいます。怪しいの早いじいちゃんを突破。この辺オッケー。危ないですね。なんか、ヨーヨーって言いながら、こう、飛んでくる、連なってくるやつが来ます。あれですね。チューチューですかね。じゃあでしょうか。どちらにしろ危ないキャラクターでございます。タイミングを見計らってこの辺ですか？オッケー。おじいちゃんも、おじいちゃん危ない。間一髪、危機一髪。この辺かな。ブラン。ビクトリー。オッケー。クリアでございます。ありがとうございます。何かが出てきますよ。読めないんで、なんか新しい力が手に入ったらしいです。やりました。しかし、それと引き換えにミュージアムがぶっ壊れてしまいました。さあ、その新しい能力を試していきましょう。なんて書いてあるんだ？スーパーアーツ。メンバースィー。よくわかりませんが、なんかできるそうです。まあ、使っていきましょう。これを使ってですね、さっき前回と前々回、お酒を飲まされ続けた、憎きバルーン野郎をですね、ぶっ倒していきましょう。目には目を、歯には歯を、必殺技には必殺技を。いきましょう。後ろに下がる。いいですよ。そろそろ突破ですね。おーっと、パリしたかったんですけどね。ここは。オートパリはどっちだっけ？上から飛び出る。必殺技を打つ前に負けてしまっては情けない。というわけでお酒を飲んでいきましょう。
今日は12月7日、土曜日でございます。週末。はい。いい感じに、仕事納めではねえな。週末って方もいるかと思います。一緒にお酒を飲んでいきましょう。負けは負け。お酒を飲んでいきます。大竹酒いっぱい。いただきまーす。ごちそうさまでした。はい、続き。ここはです。ブロイ。突破ですかね。よいしょっと。電球持ってるアヒルちゃんが一番厄介。あと1往復で終わりかなーって勝手に思ってまーす。変だなー。オッケー。雑魚敵が湧くやつには、こうやって、オートじゃない、フォーミングで倒していきましょう。ある程度片付いたら、DPS が高いシュットで、本体に対してダメージを与えていきましょう。危ないぞ。さあ、突破です。ありがとうございます。しかし私、次の形態が一番苦手としております。ここがいいんかなー。で、吐き出す。この辺かな。で、次へ突破し、ここだ。オッケー。オッケー、体力3で最終形態やりますよ。いきますよ。見ててください。やっちゃいます。前回、前々回と超えずには本当にお酒を飲まつがり続けました。合計50杯以上は飲んでいます。本当になっちゃいますね。やっちゃいますよ。後ろの列車が猛スピードでこっちにも襲っかかってきます。これを上の、よいしょ、観覧車みたいなやつで、4体出た瞬、この辺で使う無敵時間だ。はは。1ダメージぐらいならへっちゃらチャーラへっちゃら。さあ、そろそろノックアウトの文字が見たい。オーカウトやりました。いただきます。ビクトリー。V の文字。ありがとうございます。やっと勝てたー。長かった。もう A。よっしゃ、A ランク。初めてでございます。ありがとうございます。今日のお酒はいいお酒になりますね。さあ、ちゃんと、魂の取り立てを完了いたしまして、次のステージと行きましょう。通常ステージです。レッツゴー。ここはまだ見てることがございません。どんなどこだ？ここか。プープーってなってるところには車が来ます。そして頭を狙っていかないと倒せないアヒルちゃんが来ますよ。で、多分上から来たってことは下。こうやってですね、じゅんぐりに来ますよ。ダメだ。当たる。痛い。無敵時間を利用していきましょう。こんなところで足止めしよう。そうだった。アヒルちゃんが来る。座れる。突破できました。ありがとうございます。少し。オッケー。オッケー。へえ、バカチンゲー。多分次が、目ん玉の壁。届かないよー。負けてしまいました。ここは初めて見るところでございます。多めに見てもらいたいところでございますよ。さあ、私の、ルールとしまして、負けたらどうなるか。そう、日本酒をおちょこで1杯飲む。はい、こういう決まりでございます。すでに3杯飲んでおりますね。それが1進まん、違うか。2回2杯飲んで、1進めて3。すでに酔っ払っパーでございます。酔っ払っパーってなんだ。酔っ払いでございますので。酔っ払いの悪いところ、すぐ忘れる。表現癖を吐く。
虚言を吐く。羅列が回らない。この3拍子でございます。皆さん気をつけましょう。大竹酒いっぱい。いただきます。ごちそうさまでした。では続きをいきましょう。なぜこんな通常ステージをやってるかというとですね、簡単に申し上げますと、通常ステージじゃないと手に入らないあるアイテムがございます。それが何か、このコインです。このコインがないとですね、レアアイテムというか、ある、この、なんというか、このシュート、これ今ホーミングしてるやつとかも、このコインで買いました。そういったものが手に入ることができません。ブブブってなって、ああ、届かないよー。ブブってなりますか？上ですね、よかった。で、多分、唇が飛んできます。突破です、ありがとうございます。口の中通っていきましょう。さあ、十字砲火だ。サーミーみたいなやつが、そしてロケット噴射してくれていますね。危ないですね。ホーミングのおかげで、なんとか突破できております。ありがたい。ゆっくりゆっくり、丁寧に丁寧に丁寧に突破していきましょう。危ないですよ。さあ、ちゃんと角っこを狙っていけ。いいですよ。ここだ。ぶつかってしまった。私の知らない、何かの、仕様がございます。なんだろう、ぐるぐる回ってるの。多分、動く足場ではございませんか。こんな感じが、悲しい、悲しい、ゲームオーバー。しかし、私の見ぬ世界、新境地を突破することができています。それに、喜ばしい、感情が起き起こっているのは、事実でございます。というわけで、はい、行きましょう。大竹酒いっぱい。いただきまーす。ごちそうさまでした。では続きいきましょう。で、こいつは、ピンク色のしてるやつはですね、基本的に、お助けキャラでございます。一応ダメージを与えてきますが、こうやってパーリーするとですね、左下の、トランプマーク、これ必殺ゲージになっておりまして、この必殺ゲージを溜めやすくしてくれます。基本的なお助けキャラ。必殺ゲージが溜まっていけばどうなるかっていうとですね、先ほど見た通りでございます。パイパイ。OK、ありがとう。で、唇が飛んできますよ。よいしょ。そろそろ突破だ。パイパイ。ありがとう。突破です。ありがとうございます。無敵時間になったりする、スペシャルが打てたりして、痛い。このスペシャルをですね、うまいこと利用していきましょう。そうだな。こんだな。ちょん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 。はん。なんだちょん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 はんって。さあ、多分ピエロみたいなやつ、あれに当たるとダメージですね。で、ミスった。あそこで、ジャンプパリをして上に上がって、もう一回戻るかな。よし、こういうゲームですね。死んで覚えましょう。バカでもできる。試行回数を重ねて、できるまでやるだけでございます。そう、酒飲みで酔っ払えても、そんな風にですね、覚えていけたら、簡単なところでございます。大竹酒いっぱい。いただきます。単純作業かと思われますが、テロ本人からしたら、メンタル的にきついもんでございます。死にゲーといってもですね、やはり人間の心理でね、あんまり死にたくないんでございます。
下から行きましょう。さあ、十字砲火。スタミガ。よっこらひょっと。ここは危ないですね。この辺かな。ここ。あ、痛い。私の知らない塩だ。うまいこと回避した。素晴らしいとは思わんかね。危ないですね。ここは、彼に会話したかった。で、こうして、こうして、こうだ。トロンボーンですかね。ちょっと、楽器には疎いもんでございますが、ちょっと、お、ひふへほ中尾明さん、中尾明じゃねえや。中尾さん、フリーザの声優さんのような声は出ませんが、そんな気持ちでございます。今、バイキンマンのやられた気持ちがよくわかりました。ありがとうございます。というわけで、6杯目を飲んで、さっさと次の、リトライト行きましょう。大竹酒いっぱい。いただきまーす。ごちそうさまでした。ペッペッ。はい、危ないですよ。クラクションは危険信号の、危ないです。倒してしまった。なんか、余韻で倒しちゃいますね。ピンク色のカモ。ここだ。いいですね。いいタイミング。そして壁がもう見えます。どっちですか？こっちだ。危ないですよ。で、そしてキッスが飛んでくる。天使のキッス。よいしょっと。突破です。ありがとうございます。シフトじゃなかった。私、カスタムですね、シフトで、無敵時間がある、ダッシュを打つことができます。こうやって、ね、できるんですけど。それを利用したい。危ない。よいしょー、素晴らしい。こうか。で、こうして、こうして、こうして、こうだ。やったぜー。そしてね、コンベヤーになってるんで気をつけていきましょう。素晴らしい。じゃあ、雑魚敵を排除しつつ、前に進んでいきましょう。さあ、待てますね。痛い。違うんだって、違うんだって私の脳と体が全く一致していません。そう、思考がまとまっていない。酔っ払いの悪い癖その第1位でございます。本当はまっすぐ歩きたいのに千鳥足になっている。そういったことがございましょう。そういった意味でございます。じゃあ、7杯目いきますか。大竹酒いっぱい。いただきまーす。ごちそうさまでした。大変美味しいもんでございました。男ってのは、一さえ覚えときゃ問題ねえんだ。黙ってるのは本気流し。すいません。マジモードでございます。危ない。なるほどな。やりますね。やばい。やばいっすね。昼間からですね、少し、昼間に違うちょっと配信アプリとかで使って配信しておりまして、その時のチャレンジ企画、ですね、おつまみを募集したんですけど、そのチャレンジ企画の内容を噛み砕いて、ご紹介します。
コメントでもらった、料理をですね、その日のお昼ご飯と夜ご飯にするというものでございます。それの延長線でございますが、ですね、おやつを2品お願いしますってしたらですね、完全におつまみなんですね。酒とバと呼ばれるものと、ベビースターですね。完全におつまみです。というわけでですね、昼間から飲んでたので、ちょっと酔いが加速しております。でも、やりましょう。大竹酒いっぱい。いただきまーす。ごちそうさまでした。じゃあ続き。バッカでーい。酔いで倒したない。なんか、車は倒せない気配がないんでね、一切。倒しちゃった。悲しいですね。一回止まっときたいですね。違う。まあいいや、ずれてきてるし。スプップってくるでしょ。ありがてえな。で、プップ。どこだ。オッケー。そして唇が飛んでくるぞ。オッケーと。うおー、あれ足元当たんのかい。もう、マジでムカつくかんな。怒ったかんな。言いません。ありがとうございます。かんな。ありがとうございます。意味わかんねえ。もう、ベロンベロンでございます。ありがとうございます。というわけで、9杯目いきましょう。まだ2桁。まだ2桁の一歩手前。い大竹酒いっぱい。ただきまーす。では続き。できるだけですね、ここでコインをできるだけ回収していきたいんですよ。私としてはですね。届け俺の思い。届かなかった俺の思いで悲しみが溢れております。上ですね。ありがとうございます。なんとなくもう規則っていうか、OK。規則性っていうのが見えてきまいりました。ブーン危ないですね。突破です。ありがとうございます。危ねえな。何してんだ、バカ野郎。これは脱力する。バカの極み。ちょっと。マジか。すり抜けて。こんな間抜けな死に方は、そうそうないですね。というわけで、大台の2桁に行きましょう。10杯目。いただきます。大竹酒いっぱい。いただきます。すいません。深呼吸をください。危ないですね。ほんと。オッケー。もう一回飛ばしてみるか。飲みましたけど。オッケー。
というわけで、続きましょう。また、ピンクのアヒルちゃんをやっちゃいましたね。本当はやりたくないんですよ。やる方が、アドバンテージが低いんでね。アドバンテージを取るなら、やっぱこっちの方。さあ、壁だ。多分上でしょう。ですよね。突破です。ありがとうございます。ノーダメージ。一弁様、ごめんなさい。つまらなかったら、見ないのが一番。これ坂道になってるの本当厳しいですね。見えなかった。下のやつが見てなませんでしたね。危ない。ここだ。で、オッケー。で、危ない。っていうやつはですね、ほんと上にいれば安定。下から上に生えてるときは、逆なんでございます。そう、下から打つのが安定。こういう風に。ありがとうございます。こうやってアンチを獲得していきましょう。危ない。ウォーミングという力を生かしていきましょう。やっぱりありがとうございます。どうやっていけばいいんだこれ。どうやっていけばいいんだ。待てな。オッケー。オッケー。どうやっていけばいいんだこれ。頑張って飛ばすか。飛んだ。オッケー。最後の壁。これがラストでございます。ちょっと待って。ちょっと待って。ちょっと待って。こんな声をですね、あげたくなかったんでございます。すいません。鼻水が出てきました。ティッシュ、ティッシュ。つらいオブザイヤー、受賞おめでとうございます。今年、年末でございますが、多分、今感じている中で一番辛かった出来事は、頑張って回避しようとしたんだけど、体力1の状態で回避できなかったカップヘッドです。ありがとうございます。これでございます。はい。というわけで、違う。G フォース君が勝手にですね、録画を開始しようとしました。11杯に行きましょう。テンポを悪くしてしまって申し訳ございません。いただきます。はい、ごちそうさまでした。じゃあ続き。こういうのは完全に覚えゲーでございます。もうね、本当にバカでもわかる。もう倒しちゃいけないカルガムちゃんも倒しちゃった。危ない。痛い。罠じゃん、カルガモ。まあいいや、次下だから。次が壁。で、多分次、上だから、で、キス、かわして、突破。で、これをジャンプかわす。ありがとう。十字砲か斜めから十字に斜めで、コイン回収して、ここは、逃げちゃうね。逃げちゃう。逃げちゃダメだ。逃
逃げたらこういうことになる。はい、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 はい。あるあるだけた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 い。当たり前体操のより古いネタ出したんだけど、これ分かる人どのぐらいいるんでしょうね。ごめんなさい。ですね、酒こぼれたから、この酒の水気を生かしてですね、テーブル拭いたらめっちゃ汚かったっていう話でございます。すいません。アーカイブで視聴してくださってくれた。ごめんなさい。というわけで、カウント進めなきゃ。危ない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 。11から12へ。カウント進めて、いつもの音出します。大竹酒いっぱい。いただきまーす。1名様いらっしゃい。ごちそうさまでした。ただいまですね、やってるのは、カップヘッド。これがですね、ゲームオーバーになるために、お酒を日本酒でおちょこを一杯飲んでいくっていうことをしております。お酒もらっております。どうぞよろしくお願いします。3名様。もう1名様いらっしゃいませ。倒したくなかったやつを倒してもらった。あのコインが欲しい。あのコインが欲しいなというわけで滞在しますね。かなありがとう。届かないよー。この辺が届くかな。よし。次は下から、車が来ます。危ないですよ。こんな汚らしい声でごめんなさい。次は上から。こういった感じでですね、重力3、逆さまになりながら頑張っていきますよ。よし、腕の固まった。アルティメット、スーパー、なんて言ったらいいんかわからん、必殺技がございます。出ます。危ない。キスが飛んできますよ。危ないですね、皆さん。好きでもない人のからの、キスは本当に嫌でございます。私、そういった芸をいたい。ここは、そびえる白金のここだな。ここだー。そして痛い。体力小さくなかった。ここから、以下、ダメージを食らうと終わりでございます。はい、終わった。簡単。もう辛いったら辛い。もう黙ってるのですね。何をこう喋ること考えてるんじゃなくてですね。頭が回ってないからでございます。はい、ごめんなさい。というわけで、お酒のカウントを1進めてお酒を飲んでいきましょう。そういったルールだ。申し訳ございません。酔っ払いの悪い癖を直せないでございます。はい、もうロレツも終わっていない。大竹酒いっぱい。いただきまーす。はい、ごちそうさま。本当にここ初めてなんですよ。全くわかんない。動画でちょろっと、倒しちゃった。見たぐらいでですね。それ以外の知識はございません。そんな知識でですね、挑んでいるカップヘッドでございます。次上でしょ？で、キスマークが飛んでくる。キスマーク飛んでくる。はい、キスマーク飛んで、もう一個飛んでこないか、来た、危ないぞって。さあ、突破しましょう。痛い。ちゃんとこの十字砲火の星を見つつ行きましょう。斜め、縦、斜め、縦、オッケー。斜め、縦、オッケー。斜め、縦、斜め、オッケー。じゃあ次立てて、しゃがめばオッケーで。で、この笑ってるやつを、いい感じにセーバーして、ほら、なんていう、コンビニになってる。上にいたら安全域。
上に行ったら安全域。オーケー突破。とりあえずコインは回収してから上行きましょう。オッケー。心拍数バクバクなのよ、私。分かってちょうだい。ああ、これ、下行った方が安全じゃん。というわけで、明日行きましょう。突破です。ありがとうございます。はいよー。上行った方が安全。ダブル。ああ、落ちちゃった。突破したい。ここ安全突破したい。分かってもらいたい。酔っ払いなら酔っ払い。安全策が欲しい。ありがとう。どうやって突破しよう、これ。どうやって突破したらいい？こか！ありがとうございます。助言なしでも頑張りますよ。ここだ！ありがとう。ここ！最後の壁。どこだ？オッケー。オッケー。あ、痛い！なんだお前！どっから飛んできたんだ！ふざけてる。ふざけてる、マジで。きれっそ。私も、ド発電。そう。私、晴天体制みたいに怒ってるわよ、今。私、酔いを踏ん回してやるわ。ビルぶっ壊してるレベルよ。ほんと。というわけでね、1カウント詰めて、14にして、流す。大竹酒いっぱい。いただきまーす。はい、ごちそうさま。いただきました。じゃあ続き。見て、これ。旗印が、私がいるとこの走ってるカップンちゃん。これがですね、到達したらクリアなんですよ。わかるでしょ？これ突破したら終わりなんですよ。じゃあ行くぞ。バイバイ。はいはい、知ってます。これはもうしょうがない。痛いのはしょうがなくね。ここはね、もうノーダメージで突破しちゃうから、逆に。アヒルちゃん出して、壁。で、多分、下なんだけど、キスが飛んでくる。オッケー。これで突破。おー、そっちか。斜め、縦、斜めを通り過ぎればいける。斜め、縦、斜め、縦通り過ぎればいける。斜め、縦、斜め、縦通り過ぎればいける。でもこっから複雑になってくる。黙ってるの本気なかしよう。ダメだ。やってまったー。知ってる情報を頑張ってくるやつ面白かった。もう本気で酔っ払ってる。ダメだ。ね、めめつさんいらっしゃいませ。こんばんは。ちゃんぽん。この放送を聞いている皆さん、アーカイブを視聴してくださった皆さん、わからないかもしれませんからご説明いたしましょう。別の種類のお酒をですね、お酒を飲んでいる最中ですね、いろいろと交代しながら飲むことでございます。これはですね、悪酔いします。酔いが早くなる。あまり良くない飲み方でございますが、すでにですね、私、生ビールと、ストロングゼロ半分ぐらいかな。と、日本酒を14杯飲んでおります。どうなるかわかりますよね。
割り合いしております。はい、ありがとうございました。ということで、14杯から15杯に変えて飲んでいきましょう。大竹酒一杯。いただきまーす。ちゃんぽんしております。というわけで、続きいきましょう。もう、ここはクリアしたい、どうしても。頑張ってるの本気流し。食い壁。上。で、上じゃないー。このダメージクリアしたかったな。これにいたらアンチ。黙ってても勝てんのかい、バカたれ。はぁ。痛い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 。すいません。酔いを覚ますためにですね、かさぶたを吐いてたら、思ったより痛かったっていうだけでございます。はい、というわけでですね、酒をついでですね、カウント1進めて飲みましょ大竹酒一杯。う。いただきまーす。もうちょいなんもうちょいなんていうのはもう2、3度経験しております。だから、もうちょいという言葉、惜しかったという言葉ですね、もう、惑わされません。もう、カルガモ親子が来ない。下でしょ、下でしょ。上かい。オッケーで、キスマークが飛んでくる。ここは無傷で突破したいですよ。もう知ってますからね、私。ありがとうございます。で、下。よければ、私の、知ってる重力、判定しない世界で頑張りたいんでございます。ここだ。で、ここは突破して、ここ。突破していただいて、私今ガチで攻略しております。
マジモードっていうのはそういう意味でございます。頑張ります。当たり前だのクラッカー。やるからには本気。クリアするには当たり前。クリアするからには頑張って攻略したいもんでございます。あ、痛い。ここでダメージ食らいたくなかった。どうしよう。ここオッケー。これが本当の壁。ここに何回もやられました。ここを突破すればほぼほぼゴールなんでございます。もうちょっとだったなー。辛いよー。でも、できなかった。そう、ゲームオーバーだった。こうなったらですね、とことん徹底更新だ。やってみましょう。16杯から17杯ね、音を鳴らしていきましょう。大竹酒いっぱい。いただきまーす。いただきました。それでは続き聞こえよ。じゃあ、おねモードでいこうかしら。おねだったらワンチャンあるかもって思ってるだけ。そう。パイはない。届かん。届かん。ここだ。ここだな。上かーい。キスマカー飲んでくるぞ。危ないぞ。頑張る。当たり前だ、クラッカー。頑張って、ゲームクリアするのは、ゲームをやってる人のたしなんでる証拠。別にゲームをですね、自分合わないなと思ってる人いると思うけど、それをないがしらにしてるわけではない。ゲームが好きな人だけ、そう思ってくれたらいい。カップヘッドが上手い人ってね、みんなね、コントローラーでやってるんだけど、私ね、キーボード操作なのよ。分かってもらいたい。オーケー。これで突破確定。ありがとう。でが、ここだ。危ない。声にならない声ってこういう感じかな。わかんない。ちょっと突破だと思うんだけど、体力低いんだこいつ。オッケー、突破だ。オッケー。これはね、無視していい。オッケー、無敵時間を利用していけ。突破。やったー。よしブラッボー。ありがとうございました。よっしゃ。
スカッとしたぜ。ゴールドコイン5枚獲得。でかい。B マイナーでもどうでもいい。総合評価なんてどうでもいい。私が欲しいのはですね、コインだけでございます。コインが獲得できればどうなるかって、こういうしょっぱいですね。というわけでですね、総合体力が増えたり、パリオートマティックっていうね、とか、あと、こういったシュートスタイルをね、変えることができます。何にしよっかな。5枚でしょ？で、4枚消費するのは危ないよな。バウンド。何？オートフィルメーター。ってことは、パリとか、ダメージを与えて増えるオートメーター関係なく溜まっていくってことかな。なんだろう。チャージ。エクストラが、レディアルバレーグ、オールアタックとインプレイスズ、ダメージ、ノー、レピッド、ファイト、ソー、レイション、ルスキー。なんだろう。これなんだろうな。全然わかんないな。パリアタック。パリムーブ。はい、ありがとうございます。マジでパリがダメージになるよ。で、それ、正直言うと、すいません。揺れた。ごめんなさい。ありがてえ。こんなとこに時間使ってる場合じゃねえな。これ一緒。もう1枚しかないからやめろ。グーバーイ。ありがとうございます。いやー、マジかー。そっかー。まさか、20杯以内に突破するとは思わなかったな。久々にここやって。そうだな。2、3回ミスったら、やめます。現実学校で、小学校で学ぶような現実で、引っかかるようなやつ、初めて見たぜ。ということが書いております。確か。美薬屋さんこんばんはいらっしゃいませ。高評価ありがとうございます。痛い。痛いな。両親が傷つくただの酔っ払いがですね、こんな放送して高評価を押していただける、そんな、両親がですね、いただきますね。痛みますね。申し訳ございません。ありがとうございます。というわけでですね、17杯から、18杯へ。そしていつもの音鳴らします。大竹酒いっぱい。いただきまーす。白夜さんのあたりも、もう飯時。ご飯を食べる時でございましょう。青いナイフ、ピンクのナイフが痛い。ここはパリできる。ここで、ここパリー。ありがとう。じゃあこれ。トゥルントゥルントゥルンバ
ダメージ食らうとこじゃない。突破。自ら当たり当たるバベビビブブブ。食べ終わりましたか？よかったよかった。ご飯っていうのはちゃんと食べるものでございます。ながらのね、飲食っていうのはあんまり消化によろしくないので、ちゃんとね、そういうのも打ち切って、食べていきましょう。大竹酒いっぱい。いただきまーす。リドライ。いきますよー。頑張ってる、本気の証。痛いんだけど。いや、突破できないんだけど。あ、そうなのね。白夜さんの娘さんが作ってくださった。多分、愛情という言葉の薄っぺらさよりも、詰まっている何かが詰まっている料理なんでしょう。それはとても美味しいもの。よし。間違いございません。別にルールを課しているございます。もう別も終わっていない。別にルールを課しているわけでございませんが、そろそろ私のギブアップでございます。1時間も経ってきております。そして、日本酒をチョコで20杯を到達しております。というわけで、この20杯のカウントを持ちまして、私の枠を締めさせたいと思います。また負けちゃった。でも、ずっと苦汁を舐め続けさせられた。あのボス勝ったんだよ。そして、通常戦士勝ったんだよ。どうなんだ、ゆっくり。大竹酒いっぱい。いただきまーす。というわけで、エンディングトーク、エグジットマップ。というわけでね、本当に、ずーっと負け続けた、この、ジェットコースターのやつ、勝ちました。ありがとうございます。そして、まあ、ほぼ初見だったこの通常ステージ勝ちました。ありがとうございます。でもまだ勝ってないよね。そう。ここの、ピラミッドのやつ。次回は、ありがとうございます、ベカさん。本当に嬉しかった。本当に嬉しかった。どんぐらい嬉しかったかっていうと、ほんとね、自分に誕生日ケーキを渡したいぐらい嬉しかった。本当に嬉しかった。というわけで、ここまでのお相手は、大竹守でございました。おちょこ20杯。つまり、ゲームオーバーを20回繰り返しました。それでも、このピラミッドのやつには勝てなかった。事実でございます。私はそれぐらいゲームが下手でございます。というわけで、次回、このピラミッドのやつから挑戦していきたいと思います。それでは皆さん、明日は日曜日、休日の方が多いでしょう。大風に休んで私の酔っ払っていく姿を見て、大風に笑っていただけるとありがたいです。それでは皆さん、本当の意味でこれお別れです。皆さん、バイバイ。